んこんにちは、小紫まゆみです。自社の商品やサービスを PR したい、お客様に売り込みたいという時に、必ずここは伝えてほしい、これを言うことによってお客様の食いつき方が違ってきますよというポイントを一つお伝えします。実際の商品を例に解説します。その商品というのはこちら、トイレットペーパーなんです。ユニークなことに、このトイレットペーパーはシャワートイレのためのシャワートイレ専用の吸水力が2倍、水を吸う力が2倍のトイレットペーパーということで、まあね、優れた機能や性質、商品の特徴はちゃんと言っているんですね。ただ皆さん疑問に思いませんか？だから何なの？一体使う側の私たちに何のメリットがあるの？ここなんですね。私もこの商品をパッと目にした時にこれがピンときませんでした。一番伝えなければいけないのは、この商品を使った時にお客様にどんなメリットがあるのか、そこなんですが、これね、実は書いてあるんですよ。商品の裏側に小さい字で書いてあるんです。もったいないです。どこかわかりますか？はい、こちらの赤い線で囲んでいる部分なんですが、濡れたお尻に貼り付きにくい、そして破けにくいということなんです。これぞまさに使い手側にとっての具体的なメリットなんです。こう言われるともうイメージできますよね。ここを真っ先に伝えるべきなんです。商品やサービスの機能や特徴をいくら具体的に説明したとしても、その特徴のおかげで具体的にお客様にどんなメリットがあるのか、それを伝えることができなければ、お客様に手に取ってもらったり、あ、それ欲しいと関心を持ってもらったりということは難しくなります。ぜひこの点に気をつけて、あなたの御社の商品やサービスを PR してみてください。今日は以上です。小紫まゆみでした。